どうも皆さんこんにちは、ケンです。10月になりましたね。気温も低くなってめちゃくちゃキャンプがしやすい季節になってきたかと思います。ということですね、今回は見ての通り、じゃじゃん、キャンプに使えるおすすめのランタンとか照明とか、まあ、こういった LED 電気とか、まあ、こういったなんか火とかね、いろいろ皆さんが見たことないやつとかもあると思うんですけども、おすすめの、キャンプに使える、照明、ランタン、ライトっていうのを、集めましたので、ぜひご覧ください。何個あるんかな、9個かな、9種類あるんで、9個紹介したいと思います。では早速行ってみましょう。2019年10月現在で一番おすすめする LED ライトはこのゴールゼロのランタンです。このランタンをおすすめする理由は3つあります。1つ目はこの小ささ、よくある一味唐辛子やブラックペッパーなどの容器とほぼ同じ大きさです。それほど小さにもかかわらず最大で170時間も点灯可能です。おすすめの理由2つ目は灯台元暮らしという言葉があるように、ランタンは構造上ランタン自身の足元を照らすことが苦手です。しかしこのゴールゼロのランタンは上側に LED がついているので足元まで明るく照らすことができます。3つ目の理由は充電が USB だということです。しかもよくあるケーブルを差し込むタイプではなく、本体そのものに USB がついているので、ベッドにケーブルなどを用意しなくてもモバイルバッテリーなどから直接充電可能です。吊り下げやすく持ちやすく軽いと最高のライトだと思います。皆さんがどんなスタイルのキャンプでも一家に1台、いえ1人1台持っていていいほどの LED ライトです。去年と比べて価格がかなり跳ね上がっていますので、早めに購入することを強く強くお勧めします。ちなみにですね、僕が持ってるこっちとこっち違う種類で、こっち側はただのランタンなんですけど、こっち側はですね、なんとこうやってライトもついてます。ただ、大きさはですね全く一緒なんですけど、こっち側ちょっと値段は高くなるんですけど、こういった普通のフラッシュライト機能もついてるんで、まあ、この小ささでこんなにたくさんの機能がついていて、しかも170時間連続点灯可能で USB で充電できるっていう、これは本当にあの2019年2020年ってかけてもう本当にオーソドックス、もう誰でもが持ち始めるようになると思うぐらい本当にいいライトだと思います。で価格が本当に去年に比べてどんどん 1.5 倍とか2倍近くなってきてるんで、本当に早めに買うことをお勧めします。ちなみにこのゴールゼロを使えばこんな感じで星空撮影をすることができます。まあ今日はね、星出てないんですけども、まあ、このフラッシュライトの光っていうのは手に差す光がねいい感じの雰囲気出てると思うんで、これはねマジで本当に買おう。みんな2つ目におすすめするのがこのユーコのキャンドルランタンです。このキャンドルランタンはコンパクトなボディに専用のキャンドルをセットすることでキャンドルランタンになります。しかし溶けたろうの処理や専用のキャンドルというのは面倒くさいと思います。このキャンドルランタンの魅力は構造がとてもシンプルなので自分でカスタマイズすることができるという点です。非純正ですがこのようなオイルランプを購入しセットすれば簡単にキャンドルランタンからオイルランタン化することができます。このオイルランプも手のひらに収まるくらいめちゃくちゃ小さいんですけれども、火をつければしっかりランタンの機能を果たしてくれます。さっきのゴールゼロほど小さくはありませんが、缶ジュース程度の大きさで LED ではない自然の火を楽しむことができます。ちなみにこのオイルランプミニはそのままでも使用可能です。小さいにもかかわらず LED ではなく自然の火を楽しむことができるランタンに、このキャプテンスタックのオイルランタンがあります。手のひらに乗せられるほど小さなランタンです。価格は1200円とめちゃくちゃ安いランタンですが、 Amazon の評価は良くありません。オイル漏れがするとかレバーが壊れたなど良くないレビューが目につきますが、それもたくさん売れている証拠だと思います。僕はこの唯一無二の小さなオイルランタンがめちゃくちゃ好きです。オイルは別の容器に入れて持ち運び、夜中もずっと火をつけっぱなしで、帰る時にタンクの中を空にしておけば移動中に漏れることはまずないですし、オイル漏れしている人の大半がオイルの入れすぎが原因だと思います。このキャプテンスタックのランタンはたった 120ml しか入らないのに、もうタプタプみんな入れるから漏れるんですよ。これバイクで移動するのがメインの僕からすると小さいというのは何よりも重要です。多分ですけれども日本で売られているオイルランタンの中で一番小さいので、僕は結構このキャプテンスタックのランタンは気に入ってます。ただし小さい分明るくはありません。周りを照らす照明としてではなく雰囲気作りの照明として使うといいのではないでしょうか。それこそ最初に紹介したこのゴールゼロと組み合わせて使ったらめちゃくちゃ賢いんじゃないかなと思います。燃料は灯油を使ってます。では質のいいオイルランタンが欲しい方はこのフィアーハンドはいかがでしょうか。キャンプ場で見かけるオイルランタンのほとんどがこれと言っていいほど有名なランタンです。
服屋さんやカフェにインテリアとして飾ってあったりもする人気のランタンです。フェアハンドはドイツ製のランタンでとてもシンプルな作りですが、燃焼効率がとても良く、340ml の燃料で燃焼時間は20時間以上とランニングコストに優れています。しかも4000円と価格も高くなく、日本で一番メジャーなオイルランタンの地位を築いています。さっきのキャプテンスタックの灯油ランタンと比べるとこのぐらいの大きさの差があります。フェアハンドも小さなランタンの部類に入りますが、このぐらいの大きさになってくるとバイクで持ち運ぶのもなかなか難しくなってくるんじゃないかなと思います。今紹介したキャプテンスタックとフェアハンドのランタンのさらに大きなランタンとして、デーツのウォーマーランタン、これですね、というのがあります。なんとこのデーツのウォーマーランタンはランタンの機能プラス保温機能がついています。天板はヘリポートのようになっており、コップやクッカーを置くことでランタンの熱で保温することができます。さらに素晴らしいことに、保温なので沸騰まではしません。沸騰させるほどの火力はないので、液体を90度前後でキープしてくれるそうです。沸騰させてはいけないコーヒーの保温やお酒を温めたりなど、1台で2役をこなしてくれるランタンです。ただしここで注意点があります。このウォーマーランタンで保温できるコップは、シングルのものだけです。ステンレスダブルとかチタンダブルとかチタンシングルとかステンレスシングルとかいろいろ聞いたことあると思うんですけど、ダブルってついてるやつはこれで爆発しちゃったりする可能性があるんで保温できないです。なんで、シングルのコップだけを置くようにしてください。そうしないとコップが破裂しちゃったりする可能性があるので、ステンレスシングルもしくはチタンシングルのコップを保温するようにしてください。6つ目に紹介するのがこのネイチャーヘイクの LED ランタンです。近くで手のひらサイズの小さなランタンなんですけれども、たくさんの特徴があります。1つバリ明るいこと、2つライトの色を変えることができるということ、3つ三脚の穴が開いているので三脚に取り付けることができるということ、4つモバイルバッテリーにもなるということです。明るさは1300ルーメンと、これ一つでキャンプサイト全体を照らせるほどの明るさです。しかもこのマックスの明るさで7時間、最低の明るさであれば180時間と、単純計算で1週間以上の連続点灯が可能です。ライトの色を3種類使い分けることが可能で、雰囲気に合わせた色にすることができます。また三脚穴が切られているので三脚に取り付けが可能です。ちなみにミニ三脚が最初から付属しています。僕がインスタなどに投稿しているキャンプ飯の撮影には照明としてこの LED ライトを使用しています。また付属品に 3-in-1 のケーブルが付いてきます。マイクロ USB、USB Type-C、ライトニングケーブルと、これ一つで3つのものが同時に充電することができます。これですね、冗談抜きでマジで便利で、めっちゃ充電の持ちがいいのとめっちゃ明るいんですよ。でこうやって色を変えることができるんですよ。でこのオレンジの色とかをこう料理の近くにやって、カメラでパシャッとするとめちゃくちゃインスタ映えしますし、これはマジでちっちゃいのに使える幅がめっちゃ大きいんで、これはマジで便利です。でこれは三脚の穴が下に開いてるんで三脚に取り付けることができる。三脚に取り付けることができるっていうと、もういろんなアクセサリーに取り付けることができるんですよ。なんで一眼カメラの上に取り付けることもできますし、クリップとかさ、なんか挟むやつとかぐるぐる巻きにしてさ、木とかに挟むやつと棒に挟めるやつとか、そういったものを使えばもういろんな、もうどこでもここに設置したりここに設置したり、テントのさ、あらゆるところにこう設置できるんですよ。こういうランタンやったらどうしてもね、水平にしなきゃいけなかったり、設置できる場所っていうのは限られてると思うんですけど、もうこれはね、三脚穴が切られてるんで、いろんなそのパーツを使うことで、自分の好きなとこに、もうこのテーブルのさ、ここにこう取り付けたりクリップとかで挟んでっていうのができるんで、もうこれはマジで1個あったらもうマジで便利です。こういうとこで6つの LED ランタンやオイルランタンを紹介してきたんですけれども、ちょっと趣向を変えてバッテリーを紹介したいと思います。7つ目に紹介するのはこのウェブトップのバッテリーです。もう皆さん、いろんな YouTuber さんが紹介してるんで知ってると思うんですけど、もうこれはバッテリーで、コンセントを使うことができるんですよね。でコンセントを使うことができるということは、電球とかあらゆるものを使うことができます。今これついてるのは 20W の LED 電球なんですけど、 20W の LED 電球の実際の消費電力は 3W ぐらいなんで、単純的計算で1週間ぐらいは連続で使えます。これコンセントを使いながら USB も使えますし、シガーソケットも使うことができます。これが1つあれば間違いなく大活躍するバッテリーなんで、キャンプ用にもいいですし、災害に備えて持っておくっていうのもいいかなと思います。
このウェブトップのバッテリーはマジでおすすめなんで、一つの動画としてまとめているんで、気になる方はここら辺に出てると思うんで、こちらの方をチェックしてみてください。もう絶対欲しくなると思います。もう間違いなくこれはいいバッテリーなんで、まあ、ぜひご検討ください。最後の2つに紹介するやつなんですけど、もう右と左にずっとあるんですけど、地面にぶっ刺すタイプのやつですね。いわゆるガーデントーチってやつです。まずはこっちから行きましょうか。こっちはですね、カリフォルニアパティオっていう海外のメーカー、アメリカかなのメーカーの、なんていうかな、ガーデントーチです。実はですね、このガーデントーチ、燃料は CB 缶、カセットコンロの、あのガス缶が燃料です、これ。構造はもうめちゃくちゃシンプルで、開けてガスを差し込んで閉めればもう完成です。本体に棒を3本差し込み、高さを調節して地面に刺すだけで使うことができます。付属の足をつければテーブルの上でも使うことができます。一気に外国のレストランのような雰囲気になります。これ横っちょに普通につまみがついてるんで、つまみを回せばこんな感じで火力調節可能です。こんな感じですね。見てわかる通り、構造上風にめちゃくちゃ強いんで、ある程度の風がついても消えることはないと思います。今ここに並べてるランタンはなんかちょっとおしゃれな雰囲気だと思うんですけど、これってなんかめちゃくちゃこう野望な感じがするじゃないですか。炎がブワーって上がって、まあ日本っぽくないライトで、まあ、僕もオーストラリア2年間住んでたんですよ。海外のレストランとかの夜のそんなに店先とかってこういうのがあるんですよね。でこれがあるとなんか一気になんか海外っぽくなるんで、なんかこうパエリアとかさ、そういうのオマールエビのなんちゃらとか作って、そういうのがこう似合いそうな雰囲気になりますよね。これねめちゃくちゃあの僕気に入ってます。ただ注意してほしいのが、燃料が CB 缶なんで、標高が高いところとか、気温が低いところっていうのはおそらく多分苦手だと思います。 CB 缶の特徴っていうのはどうしてもこれ出るので、そういったところで使う予定がある方は、まあその CB 缶の特徴っていうのを、分かった上で購入してください。最後に紹介するのがこのカリフォルニアパティオの、オイルバージョンのものですね。価格もめちゃくちゃ安くて、オイルを入れるだけで使用可能なんで、まあ、初心者に向いてると思います。ただしこれは短くすることができないんで、まあ、バイクとかで持ち運ぶのは無理です。燃焼時間も8時間から10時間と一晩待つので、自分のキャンプサイトの目印として使うといいんじゃないかなと思います。今お見せしているのは灯油で火をつけていますが、芯を相当短くしないと火が大きくなりすぎるので、ランタン用のオイルを使用した方がストレスなく使用できると思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。おすすめのランタン照明の、紹介でした。それぞれ特徴があって、どれが一番いいって、どれを買うべきだっていうのはね、言えないと思うんですけれども、まあ、ぶっちゃけ、基本中の基本として LED ライトプラス自然の火っていう感じで、LED ライトと本物の火、このね2つを持って、使い分けると、まあ、いいんじゃないかなって僕は思います。なんでね、ぶっちゃけね、ゴールゼロはみんな買おう。ゴールゼロはマジで、本当に価格もそんな高くないし、3000円ぐらいやし、めっちゃ便利なんで、マジで。ゴールゼロは、みんな持ってていい、マジで。これはね、絶対買うべきだと思う。ゴールゼロプラス、この、キャプテンスタックのランタンとか、ゴールゼロプラスウォーマーランタン、ゴールゼロプラス、フェアハンドとか、まあ、そういった感じで、LED ライトプラス、自然の炎っていう感じでやると、まあ、その食事中とかは、雰囲気を楽しむために、火の、本物の炎を使って、まあ、寝るときとかトイレ行くときとか、そういうときはまあ LED ライトみたいな感じで使い分けると、まあ、賢いんじゃないかなと思います。ということでですね、2019年も10月になってキャンプの季節になってきましたけれども、まあ最近キャンプはですね、いろいろブームなんで、まあいろいろ事故とかねあってきてると思うんで、まあ火なんでね、まあ取り扱いに注意したり、あとは一酸化炭素中毒とかそういうのにも注意して楽しくキャンプをしてほしいなと思います。ということでですね、今回紹介した、こういった9点ですね、9点プラスこういったあのオイルランプミニとか、こうコザコザしたやつはですね、紹介した順番、番号振ってると思うんですけど、紹介した順番通りに、Amazon の、リンクをですね、概要欄の方に貼っておくので、気になった商品があった方はですね、この動画の概要欄を見ていただければ、購入先リンクを貼っているので、ぜひチェックしてみてください。ってことで今回の動画はこれで終わりたいと思います。ではまた。ということで皆さん、撮影が終わって今から帰るとこなんですけれども、ランタンっていうのはいいですね。やっぱり自然の火っていうのはもうやっぱり LED にはない良さがありますよね。でですね、これがね本当に一番人気で、日本中のいろんなところで見かけるんですよね。キャンプ場行ったらもちろん見かけますし、なんか
服屋さんとかでもね、インテリアとして飾っちゃったりするんですけど、もうそれぐらいもうオーソドックスなやつで、もうみんなねこれを買ったりするんですよね。でもね、僕はマジであえて本当にこれじゃなくて、こっちのキャプテンスタックのこのランタンを押したくて、っていうのがですね、ランタンって影ができるんですよね。こう置いたら、今映像出てると思うんですけど、テーブルとかに置くと影ができるんですけど、キャプテンスタックのランタンってその影の中に輪っかというか丸い輪っかができて、それがめちゃくちゃ綺麗なんですよね。なんでなんかその、ドイツ製とかみんなが持ってるとか、ちょっとおしゃれとかね、銀とかいろんな色があっておしゃれとか、明るいとかね、いろいろそのランタンを買う判断材料っていうのはたくさんあると思うんですけど、あえてなんかそういう違うベクトル、なんか本当にこうキャンプを楽しむ純粋な明かりとしてだけじゃなくて、本当にこうだから日の光を見て、かつそのランタンによってできた影を楽しむぐらいの気持ちでちょっといてほしいなと思ってて、もうだって純粋にさ明るいだけやったらこれね持っておけばいいだけなんで、そうじゃないと、ランタン、日の光ね、せっかくキャンプする非日常を味わうのであれば、そういったこう普段なんていうか気づかないような、そういった なんていうかな、普段どうせねキャンプをやって非日常を楽しむのであれば、そういったこう影とかね、普段こう全然気にしないようなとこ、こう趣向を変えてというか、そういったところにもこう注目して、違うベクトルで商品ね選んでくれたら、ただただこうさ安くていいものを紹介っていうのじゃなくて、そういったこう影の見え方とかもね面白いんで、ランタンはそういったところもこう注目してランタン選びしてくれたらなと思います。だから僕はねぶっちゃけねフェアハンドとフェアハンドよく分からんけど、こっちとこのフェアハンドとキャプテンスタックやったら、僕ねキャプテンスタックの方がねめっちゃ好きなんですよね。明るさで言うとね、もちろん全然あれやけど、もうこの影がねめっちゃなんていうか面白いんですよね。そういったね影でランタンを選びましょうみたいな感じのこと言ってるYouTuber は多分いないと思うんですけど、ちょっとねそういったところも注目するとなんか二度おいしい、二度楽しめるね、ランタンっていうのは。でね、ランタンって結構ねこうかけたりすることが多いかもしれないですけど、あえてこうテーブルの上とかに置いてみてね、平べったいテーブルの上とかに置いてみて、火ってね風とか火ってこう揺れる、こんな感じで火ってこんな感じで揺れるじゃないですか。で影もねこう揺れたりして、変わってくるんで、それがねめちゃくちゃ面白いんで、そういったところにもこう注目して選んでくれたらなと思います。8、暑っ、 AV かよ。